皆さんおはようございます。衆院議員の原口一郎です。今日はですね、ちょっと早く出ますので、皆さんに朝をの食事を後で食べてもらいます。でこれがちょっと格好悪いですけど、サボし醤油さん、佐賀市東神町ですね。もう本当県会議員の頃からお世話になりましてありがとうございます。有田鶏の鶏飯、それを佐賀さんの有明海苔で結んだんですけど、ちょっと不格好ですがすいません。皆さんにこれを食べていただきます。で僕はどっちかっていうと、これを僕がこれから食べます。でジョン佐賀さん野菜の、これはですね、チンゲン菜、人参、白菜、そして隠し味にトマトの切れ端、これ使う時に端っこが出ますね。これ入れていくとまた味の深みが違うんですね。そして今日はなんと水菜も入ってます。水菜、このシャキシャキ感で、ミルクっていうけどこれ牛乳ですね。選んだ牛乳をちょこっと入れてます。で、かつお節から、池巻さんからもらってですね、北海道のリジリ昆布で出汁を取ってます。北海道から九州まで。そして発酵食品は絶対必要ですね。納豆にこれ水菜を入れてます。このシャキシャキ感なんとも言えんですね。サラダも今日は水菜、パプリカで、こうちょっとトマトに埋まってますが、人参、シャリシャリ人参、キャベツ、そしてトマト丸1個分、すごいでしょ。そしてジャン、長崎でいただいたビワ、これむちゃくちゃうまかですね。種を佐賀に持って帰って植える、いやー笑って幸せくるよ。朝の配信もですね、ちょっとこれ圧力がかかってきました。もう無理になるかも分かりませんが、頑張っていきたいと思います。それじゃあごきげんよう。何がいいですかね、やっぱりこれっしょね。見てください、ピントがガバウマガですよ、これガバウマガ。ということでいただきます。皆さんも良い一日を。ありがとうございました。ピアノね、ここじゃ弾けないけど、ヘッドホンしてやるんですけど、ピアノ弾けるようになりたいですね。ではごきげんよう。